白樺がめちゃくちゃ今綺麗でですね、はい、おはようございます。今日はですね、こちら、北アルプスのね、栂池自然園というところにね、今来ています。ちょうどね、紅葉が見頃を迎えていて、すごく綺麗で、先日ちょっと雪も降ったりしたので、三段紅葉も今日見れるかなと思ってね、今来てます。ちょうど入り口からね、もうすでにこの辺りの嶽カンバとかね、七かまどがもうすごく綺麗で、ちょうど雲の隙間から光がこう入ってきて、スポット的にこんな感じで綺麗になりますのでね、そういうところをちょっと今日は撮っていきたいと思います。で、一日中今日はこの中にいて、いろんな光の条件とあと雲絡みで撮っていきたいなというふうに思っています。夕方ぐらいはちょっとね、雨降るかもしれないんですけど、それはそれですごい面白いと思うので、じっくりとこの中でいろんな被写体をね、ちょっと楽しみながら撮っていきたいと思います。じゃあ、行ってまいります。歩き出して間もなく山の斜面の2本の嶽カンバが姿を見せました。雲の動きで見え方が変わってきます。雪の重みの影響により幹がうねり、ものすごい姿になっています。その中心部はまるで巨大な生物の心臓のようにも見えました。栂池自然園でこう撮影をしながら歩くところでね、すごい大変なことがあって、普段割とこう一人でゆっくりと撮ってることが多いので、あんまりこういうこと考えたことがなかったんですけど、やっぱこう撮影してると後ろからね、どんどん人もやってまいりますし、邪魔にならないように配慮しなきゃいけないので、それが結構ね大変だったりしますね。でも本当にね、綺麗ですね。ずっと稜線のあたりに雲がまとわりついていて、もうね、最高に綺麗です。この辺はね、葉っぱがもう散っちゃってるんですけど、その散っちゃったこの幹とか枝の様子なんかもね、すごく綺麗なので艶があって、そういうところもちょっと撮れたら面白いかなと思っています。じゃあもうちょっと行くとね、真ん中ぐらいまで行きますので、ゆっくりと行きたいと思います。木道の右の斜面には壁のごとく黄色く紅葉した嶽カンバが覆い尽くします。中には葉をすべて落としていながらも怪物のような様をしたものもあります。毛細血管のように広がった枝からは凄まじい力を感じます。稜線に漂う雲や山の斜面に小さく見える水の流れも木々たちとの相性がとてもよく幻想的です。今ここはですね、浮島湿原というところなんですけれども、この辺りが地頭になっているところで湿原があってね、ずっと先の方にね、コレンゲの山の稜線があったりするんですけれども、今はもちろんね、雲の中に入っちゃってるんですけれども、このね、山の斜面にすごいいっぱいの竹看板と、今カエデとかもあるのかな、七カマラとかもね、それがすごい綺麗で、そのね、下の辺りにね、結構もう散ってしまっている竹看板の幹がね、こうわらわらっとね入っていますので、ちょっとこう壁みたいな感じで表現してみたらいいかなとちょっと今やってます。これでぐっと登っていったら展望の方にもっと向こう側の北アルプスの方が見えてくるので、曇ってて見えるか分かんないけど、ちょっと移動してみようかなと思います。ということで、こちらで撮れる写真はこんな感じです。
安尾根を進み展望湿原に着きましたが、雲が稜線を追っており杓子岳がわずかに見えるのみでした。先日の降雪で山腹にはまだ雪が残っています。ひとまずバナナを食べながら雲の移動を待ちますが、なかなか思うようにはいきません。そのため与えられた景色を撮影することにしました。今ですね、展望湿原というところにね来たんですけれども、ここからね白馬岳の方が見えるっていうところで、手前の湿原と紅葉、そして白馬岳っていう、三段紅葉が見れるポイントなんですけれども、結構雲がたかっていてなかなか見えないというところで、ちょっとだけね姿を見せてくれたので、一部撮れたりはしたんですけれども、ちょっとこれであんまりね待っていても光がせっかくいいのでちょっともったいないなっていうところもあるので、戻りながら他の入り込んだ光とかをね撮りながら、本当にこっちの斜面とかに入り込んでる光と山の斜面の紅葉がすごい綺麗なので、あと雲も高かったりしてるのでね、ちょっとそっちのカットを優先的にしていきたいなと思うので、予定をねちょっと切り替えて戻っていく方向に、ね、行きたいと思います。ただ本当にね途中すごい綺麗な写真も撮れたし、白黒写真も撮れたりしたのでね、このままちょっとね行っていきたいと思います。本当にねいい場所でした。でもこの岳看板ですね、めちゃくちゃ今光を浴びてね綺麗に輝いているんですけど、もうね葉っぱはチリチリっていう感じで、もうほとんど散っちゃってる感じでほとんど残ってないんですけれどもね、なんかここの群衆がすごくね綺麗で、手前のこの笹もなかなかいい土台になってくれて、で背後の山がねちょっと車道になってるので、手前と背後でうまくね光のコントラストが生まれていて、ちょうどね山の稜線も見えているので、それを入れながらやっていきたいなと思います。で左側にちょっとこう岳看板のねもっとこう糸みたいにスラスラっといっぱい入ってるものも、群衆がいっぱいあるんですけれども、それもね遠くの方にひっそりと、添えて入れるような感じでやってみたいなと思います。本当にね立派ですね。本当はもうちょっとね多分鮮やかに黄色く紅葉するはずだったんですけどね、今年はちょっと天候があんまり、厳しかったのかなっていう感じもしまして、でもカエデとかね七かまどは本当に綺麗に、紅葉していてねすごかったので、まだまだしばらくは楽しめるんじゃないかなと思うんですけれども、でもとにかくねすごく綺麗でよかった。稜線がね見えないと思ってたんですけれどもね、後の方で見えてきてねよかったです。じゃあ、あともう1箇所ぐらいですかね撮りながら、帰っていきたいなと思うんですけれども、まだ1時間半ぐらいあるのでぼーっとしながらねいろんな光を撮っていきたいなと思います。ということでこちらで撮れる写真はこんな感じです。はい、ということでですね、ちょっと今浮島湿原まで戻ってきたんですけれども、もう1箇所ぐらいねちょっと動画でやろうかなと思ったんですけれどもね、最後はねちょっと動画を止めてゆっくりと、撮影を楽しみたいなと思ったのでね、ちょっとこれで、終わりたいなというふうにね思います。また最後までに何かね写真が撮れたら、お見せしたいなとは思うんですけれども、本当に今日一日ねピーカンの予報だったんですけど、曇りとかがあってねずっといいライティングで、撮影ができたなと思いましたし、人はすごくね多くて紅葉の時期なのでね、気を使う部分もあったんですけれども、今だいぶね静かになってきたのでね落ち着けるような感じですけど、本当にねいい場所でしたね。本当に自分が普段撮ってるフィールドと近しいところもあり、山岳北アルプスらしい姿もあってね本当に新鮮でちょっとほっとしたそんな一日に、なりました。またピークがね、うちの自分の地元の方もね来ますので、どんどん撮影をしていかなければならないので、また気合を入れ直してね楽しんでいきたいなと思います。また今後ね撮影ツアーともね冬とかもやっていきますので、まだ予約を受け付けてますのでね、概要欄の方にリンクを貼っておりますので、ぜひそちらの方もね確認していただけますと嬉しいです。ということで最後ね楽しんで、帰りたいと思います。本当にね楽しかったです。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。それではまた。
最終ロープウェイ30分前には雲の隙間から夕日が差し込み、山々を金色に染めていきました。当然最後は走る羽目になりました。